カフェのゆかです。今日は東京2日目で、今から、埼玉県の川越に行ってこようと思います。ドキドキ。They settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong. But I learned my lesson hanging on. Come sit here. ご飯食べに来ました。食べます。いただきます。いただきます。思ってたよりもちょっと人少なくて、で、細いかな道がって感じ。まだメインストリートじゃないのかな。とりあえずここの時の鐘っていう時計台を見に来ました。あとここは子熊、芋が美味しいみたいなので、お芋さんをちょっと食べようと思います。あれか、美味しそう、芋ようかんのお店か。すごい、本当だ。人が多くなってきました。この辺になると、で、昔ながらの建物とかご飯屋さんとか雑貨屋さんとかが多くなってきて、観光地って感じ。この辺は美味しそう。やめなさいよ。はい、芋コイゲット。イエーイ。いただきまーす。めっちゃ美味しい。ここは三軒茶屋、川越です。今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。インスタグラムとツイッターのフォロー、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次の動画で会いましょう。バイバーイ、アンニョン。